ね。あべ、生意気くんですからどういうこと？生意気くん、この小僧生意気の生意気の生意気くんですね。もう言えないよそれ以上は。言えねえ俺だって生意気くんこの生意気くん使ってんか、もう釣れたも同然よこっちとら。生意気ね生意気よ。うん